で、戦争っていうのは終わらせたいと思う人間たちもいますが、長引かせたいってものたちもいるんですね。例えばですけれども、戦争も商売です。それを考えるならば、例えば軍事企業っていうのはどれぐらい儲かってるのかってことをちょっと見ていただきたいと思います。軍産複合体とかいろんなこと言われますけれども、実際に戦争が起こるたびに特需を迎えるというのがそういった産業の特徴でございます。ウクライナ軍事侵攻により最高値を更新という状況でございます。はい、株価で見てみます。ロッキードマーチン、今言った流れ、確実に過去最高。他にもノースロップグラマン、確実に過去最高益。ゼネラルダイナミクスもそう。話戻ると何かって言ったら、この戦争を終わらしたいという向こうの市民の皆さん、一方でこの戦争を長引かせたいという者たちも確実にいると私は考えます。皆さんどう考えますか？これは陰謀論とかそういうレベルの話じゃないです。商売の話、ビジネスの話だから。だからこそ長期化させるようなことは絶対にしちゃいけない。長期化して得するのは軍産複合体だけですよ。軍産複合体って何ですかってことなんですけど、アメリカの外交政策とアメリカの軍事体制に既得権益を持つ武器製造業者、防衛請負業者、民間軍事会社、シンクタンク、支援団体、ロビーストの一団を指してるってことなんですけど、まあこういう人たちがロビングしながら自分たちのところ買ってくれとか、その政策にまでいろいろ影響を及ぼすということが実際にあるってことです。ウクライナの人々の命を考えれば、一刻も早く停戦の合意ができるような国際社会の中で立ち振る舞いをしなければならない。当然ロシア大使館の人々を追い出したりとかっていうことを先にやりましたから、絶対にやっちゃいけない。だってウクライナの緊張が東アジアに移った時にロシアとどう関係結ぶんですか。これはロシアがやったことに対して免罪符を与えろってことじゃない。最大の非難をしながら中立の立場に立ち、そして窓口となりながらこの戦争を終わらせるための立ち振る舞いをするしかないんですよ、本当はね。でもそうじゃない。日本がやってることは何かっつったら、アメリカと G7 と足並みを揃えながらこの制裁をさらに強化させていくってことをやろうとしている。それ非常に危険です。私たち令和新選組は確実に日本はロシアを非難しながらも中立の立場に立ち、そしてその窓口は決して閉じてはいけない、そういう立場です。